皆さん、こんにちは。今日は、防具系コンテンツの一つである、シルバーアーマーを獲得しに行こうと思います。現在、ロリクステッドなので、ホワイトランまで移動するのですが、ネタバレをしてしまうと、シルバーアーマーのクエスト派、クエストの最終地点がロリクステッドなので、本来派、前回のエルブン、ハンター、アーマーを終えた後に、ホワイトランへ移動しておくべきでした。エルブン、ハンター、アーマーのクエストを開始した時点での私の計画派、ソリチュード兵って、ロードメール、日本語版だと、対抗の鎧、あたりでしょうか？それを獲得する予定だったのですが、現実世界の時期的に、クリスマスなのもあり、ホワイトランを抜けて、ドーンスター方面へ行き、そこでクリスマス系の CC コンテンツをこなした方が、いいかも。という計画変更に至り、急遽シルバーアーマーのコンテンツへ変更しました。そういえば、このフェスの世界には、君ら冒険者がウキウキしながら語っている、クリスマスという概念は存在しないな。確かに、君ら冒険者の世界線が、そのままフェスに投影されてしまうと、ファンタジーな感覚がなくなってしまうので、クリスマスが存在しないのは当然なのだが、フェス4、オブリビオンの世界観というか、舞台となったシロディール地方派、旧大神を崇める建造物であるロマネスク様式の教会や、クルセイダーという、あからさまに十字軍を意識するものが存在しているのだよね。あの時代のゲーム制作派、まだまだ現実世界の中世をベースに世界観を作っていたから、多神教をデイドラやエイドラとして、ゲームに投影したり、ペリナル、ホワイト、ストレイクといった十字軍が絶対的な正義という西洋のキリスト教観念をそのまま取り入れたのではないかな。キリスト教や十字軍の観念を取り入れていたのは、デスに限らず、他のゲームにも多く見られて、タムリエルから遠く離れた赤霧の没落国家、ニップールにおいても、ドラゴン探索のゲームでは、十字のマークがついている教会が死者を蘇らせたり、体が浄化されたり、お告げを聞いたり、となぜか、キリスト教という宗教観念が正義あるいは秩序をもたらすもの、として描かれているのだよね。不思議なものだな。もし、そのキリスト教が本当に、正義なら、なぜ、十字軍という名目で他国に攻め込む役立つの限りを尽くしたり、魔女狩りの名目で、知性や教養のある女性を火炙りにしたり、政治的に民衆目線で物事を発言していた指導者を惨殺したりしていたのだろうか。デス4、オブリビオンがプレイされていた頃は、宗教観念や歴史に疑問を持つ、ということがなされていなかった、あるいは、タブーとされていたことが普通だったのだろうけど、歴史検証や倫理観の検証がなされるうちに、誤った宗教をゲームの中に取り入れるべきではない、という流れがデス5、スカイリムあたりの時点では浸透し始めたんじゃないかな。宗教観念や思想観念派、現実の人間世界においても、ゲームの世界観形成の中でも、なくてはならないものではあるが、デス5、スカイリムの時期には、キリスト教の宗教観念派かなりおぼろげな形でゲームに反映されているように思えるな。デス4、オブリビオンで旧大神派ロマネスク様式の教会施設で崇められていたほどだが、デス5においては、帝国文化を色濃く受けているソリチュードの大聖堂以外では、少し薄い描かれ方をしているしな。でも、デス5では、今度は、帝国と土着民との戦い、という形で、世界を支配するような大きな政治的連立国家と、スカイリムという土地の文化や統治権限を主張する小国家との紛争という、これはまたデス5がリリースされた時期の現実世界の世界観を反映させたものになっていて、私がプレイヤーとして、個人的に感じたのは、経済的優位性や生物的な優位性を盾に、それ以外の人々や文化派を取っているもの、とみなして、洗脳内支配下に置こうと企んでいる勢力とそれに反発する勢力の戦いを描いていることなのだよね。政治派難しい、複雑として片付けてしまう人々もいるが、せめて他国家を無駄に侵略したり破壊すべきではないというくらい認識や、自分がこの国にいたらこうあってほしいなという要望くらい派持っていてほしいものだな。
うずくまっていたり、傍観していたり、行動しなかったり、というのは、物事が変わらないどころか、悪化することであるから。と、まあ、最近は政治関心が高めなのですが、スカイリムがリリースされた時期あたりは、まだまだ政治関心が薄くて、リリース直後あたりの周回はずっとインペリアル帝国側で内戦を進めていたし、バニラの暗殺ギルドクエストの前半があまり面白くなかったりで、ロールプレイとして、インペリアル帝国の暗殺部隊プレイとか、よくやっていた11年前です。なんだ、もう、普通に、インペリアル帝国の回し者で、裏切り者ではないか。11年前はね、実際に、現実世界でも、金がたんまりもらえる職種が正義、自分の仕事の回し方が一番、とか思っていた晩年期であったし。でも、ある時期から、いろいろと思想が変わってきて、自分を取り巻いていたもの、自分が信用を置いていたものが、必ずしも絶対正義ではないことに気づいて、そういうものからは、おさらばしたよ。もっとも、社会で生きている限り、完全におさらば、は無理であるし、自分がやっていたことや信じていたことが全て間違っていたわけでもないし。くだらないことを話しているうちに、ホワイトランへ到着したな。シルバーアーマーのコンテンツ派、宿屋の置き手紙がクエストトリガーであったな。さすが、ギルドマスターである以前に、情報屋としてのマスターガルス、何でも知ってるね。人々の噂であったり、世情などの人が作ったもの、走り尽くしているよ。もっとも、マーサーフレイの突飛な行為には、結果として対応できずに、スケルトンキーまで盗まれ、ギルドまで潰されかける、という不甲斐ない結果を作ってしまったがな。一つの宿屋や衛兵詰め所に、複数の置き手紙や日記があることもあるので、こうして動画を作るときには、該当クエストの日記なのか、慎重に開かないといけないですね。2021年の初回プレイ時は、アイテムや手紙が勝手にインベントリに放り込まれて、現在よりも困惑しましたが、手紙ベースのクエストがほとんどなので、相変わらず慎重を期さないと違うクエストのトリガーを発動させてしまうと、クエストログが乱雑になって、面倒です。ドラゴンズリーチの牢屋に次の手がかりがあるそうなので、向かいます。私はプログラミングというか、パピラススクリプトの使い方は全くわからないのですが、こうして、2段階に分けて手紙を配置する意図って、何か、プログラミング的な理由で必要なのでしょうかね？確かにローディングを挟むセル移動をさせる方が、クエスト段階の移り変わりなどは管理しやすいと思うのですが、CC コンテンツで見られる置き手紙を読むクエスト派、宿屋や衛兵詰め所というインテリアセルでクエストトリガーを発動させて、実際のフィールドやダンジョンという他のセルでクエストの本題を片付けるような形式が多いので、手紙を複数回にわたって、配置する理由って、必要なのかな？と疑問に思います。再び、ロリクステッドに戻らんといかんようだな。徒歩での移動が嫌だったら、ファストトラベルでも構わんけど、好きにするといい。へたれながらも、一応は、疑似的なサバイバルモードを体験したいので、再び、徒歩移動で、ロリックへ戻るよ。もっとも、本当のサバイバルモードは、単にファストトラベルができないだけでなく、腹減りや寒さのペナルティがあるので、私の疑似的サバイバルなんか、所詮、ファストトラベル禁止を緩く実践しているに過ぎないのですけど。往路で街道沿いに潜伏している野党や野生生物派殲滅してしまったので、さすがにフィールドが物気のからだな。そうだね、一応、リスポーン日数派、24時間に設定してあるので、ホワイトランで一泊すれば、リスポーンしていたかもしれないけど、大きなクエストでもないので、特に休息などもせずに、進んでいるため、往路のルートに適配ないね。それにしても、リスポーン日数が24時間、つまり1日は結構、辛いんじゃないのか？そうでもないかな。24時間も同じ場所にいることって、ほとんどないから、少し以前にいた場所に戻る場合などには、リスポーンしているので、たまに面倒に感じることはあるけど、
戦闘を避けたい場合や、時間節約をしたい場合は街から街へファストトラベルしてしまうので、街道沿いの野党との戦闘派、余興内視派、奴らのドロップアイテム狙い、といった感じかな。その氷の矢、重くて扱いにくくないか。バニラの矢が遠くへ飛んでいくことに慣れていると、重くて扱いに困るんだよな。確か、ここは、内部にもネズミがいるから、抜刀態勢のまま侵入しないとね。予想以上に、バックパックやら何やら、いろいろとは言っているな、冒険の序盤に来るといいかもな。でも、こうしてシルバーアーマーを入手した後に、小屋から出ると、鋼鉄装備をした近接の敵が複数人で襲ってくるから、序盤で来るの初ラインじゃないかな。とんだ大回りをしながらのシルバーアーマー獲得の旅だったが、とりあえずは無事に終えたな。これからドーンスター方面に向かうとなると、またホワイトランへ向かうのだろ？先は長いが、それが旅の醍醐味でもあるからな、焦らずに道のりを楽しもうではないか。というわけで、今回はここまでです。
次回はホワイトラン経由でドーンスター方面を目指そうと思います。ここまで、ご視聴してくれた皆さん、ありがとうございます。皆さんにも、良いスカイリムライフを。